はい、こんにちは。CPME04133。はい、よろしくお願いします。すごくいい質問でしたので、知恵袋のね、はい、回答をさせていただければと思います。はい。7% の塩水が 150g あって、塩を入れて 10% にしたい、塩を何グラム入れたらよいかという問題ですね。はい。これね、すごくこれ塩水問題って言ってるんですけども、これポイントがありますので、もしね、この動画を見ているときに、メモがあれば、ぜひ取っていただきたいと思います。はい。これいきなりポイント言っちゃいます。ポイント。はい。これポイントは何かっていうと、塩水、塩で式。はい。これ塩の塩水、塩で式っていうのがポイントです。まあね、ふざけてますけど、これ一体何かというと、これめちゃめちゃすごいです、これ。一体塩の塩水、塩で式ってね、これ中身何なのかと言いますと、質問者様は見恥って知ってますか？見恥、速さとかで求めるやつ。はい。それの、塩水バージョンです。それの塩水バージョン。はい。これ私が作っちゃいました。ぜひ使ってください。パクってもらって全然 OK なんで。はい。ね、何が入るかというと、塩水というのが入ります。塩の塩水。ね、塩の塩水、塩で式って感じありますけども、これもうね、後で教えますけどね。じゃあこれ何かというとですね、この塩というのが、はい、塩の量、入ってる塩の量のことを塩と言います。はい、こののっていうのは何かというと、濃度です。これ映ってるかな、動画。映ってるね。はい。濃度ですね。で、塩水、これ塩水の量を言います。はい。これで立式をしていくと、これめちゃめちゃ簡単でいきます。はい。じゃあちょっと実践編でやってみますよ。まず、何と何を加えて何を作るのかっていうところだけを見てみましょう。はい。まず 7% の塩水があります。はい。ね、7% の塩水があります。そこに、塩を入れて10% にするというふうになってますね。つまり 7% の塩水に塩を加えて10% にすればいいという話です。わかります？はい。なので、この塩の塩水ってやつを、3つ書いていきます。ね。3つ。ここ映ってんのかな？ここ映ってる。映ってるね。はい。私映ってないけどね。はい。いいでしょう。はい。大丈夫ですか？7% の塩水が 150g ありまして、そこに塩を入れます。それで 10% にしたいっていう問題ですよ。はい。では、やっていきますよ。はい。いきます。まずここは 7% の塩水が 150g っていうものを入れていきます。入れるのは塩の塩水に当てはめて入れていきますよ。はい。まず 7% の塩水が 150g ということは、濃度というのが 7%。7% というのは 0.07 じゃないですか。これ分かります？ 0.07。はい。大丈夫かな？1% っていうのは 0.01 のことなんで、はい、7% なんで 0.07。はい。それが 150g ありますよということですね。塩水が 150g。はい。そこに塩を入れて、塩、これでポイントですよ。これポイント。はい。このね、ポイント、塩の塩水、塩で式というのは、塩イコール濃度が、塩イコール濃度 100% の塩水というふうなことで扱います。で、もう一個ね、教えちゃうと、じゃあ水を加えるとかってあった場合ね、水を加えるたまにあるんですよ。水を加えた場合っていうのは、この水というのは、なんとなくね、分かると思いますけども、
0% の、塩水っていうふうに、扱われます。これ覚えてていいですね。で、今回使うのはこれです。塩なので、濃度 100% の塩水ということで、塩を加えます。つまり、濃度は 100% なので1です。はい。ね、1% が 0.01 なんで、100% が1です。はい。で、そこで、これね、塩を何グラムって書いてありますから、塩何グラムって書いてありますから、ここが X なわけですよ。ね。わかります？塩というのは濃度 100% の塩水なんで、それが何グラムかわからない。ということは、この塩水のところが X になるわけだ。はい。そうすると、何%の塩水ができるかというと、これ 10% の人って書いてありますので、10% なんで、これ 0.1%、0.1、ね。1% は 0.01 なんで、10% は 0.1 です。はい。じゃあ、ここのね、塩水は何グラムかというと、これ簡単に考えてみてください。ね、7% のものが 150g、塩を x グラム、じゃあ合わせたら何グラムですかってことですよ。普通に考えて、150足す x になるはずです。なりますよね。はい。だって150で x 足してんだから。はい。っていうことです。はい。そんでもって、このね、やり方のポイントは、塩で式するということです。塩で式すること。つまり、ね、塩っていうのはこの上の部分なんで、ここで立式をしてくださいということです。はい。つまり、こういうこと。見恥をね、知ってるんであればいけると思いますけども、塩のところを隠すと、ここかけるここが、こうなりますから。はい。そして、0.07 かける150足す、ね、1×x なので、x イコール、0.1 かっこ150足す x と。はい。これを解けばできるということです。じゃあ実際解いてみますかね。はい。書くとこないんで、下消します。はい。ちょっと解きますよ。0.07 かける150足す x イコール 0.1 かっこ150足す x。はい。これを解いていきます。はい。じゃあ、とりあえずね、どうしようかな。じゃあ、これやろうかな。はい、0.1 を消したので、全部10倍していきます。これ全部10倍していきます。10倍、10倍、10倍していきます。OK。はい。0.7 かける150足す 10x イコール150足す x と。ね、これ10倍しますね。消えますから。そんでもって、じゃあこれね、これいくつなんだろう、これ。これいくつなんだろう。150かける 0.7。これ筆算してくださいね。これして35。105か。これ105です。これ105。105にしますよ、じゃあ。はい、105となります。はい。じゃあ、x こっち移行しましょう。10x 引く x イコール150、105移行します。引く105。はい。で、10引く x なので、9x。150引く105なので、45。はい。ちょっと、見えますかね。はい、ギリ見えるね。はい。x イコール5。はい。となります。で、ちょっとこの計算ができないと、厳しいっちゃ厳しいんですけども、もしこの計算ができるのであれば、この方法がかなりいろんな問題に使えます。かなりいろんな問題に使えます。ぶっちゃけ言っちゃうと、これを覚えると、数学の連立方程式の塩水問題でも、これが使えますから。はい。やってみてください。はい。よって、まとめますと、答え 5g ということだと思います。はい。以上になります。CPME04133 いかがでしょうか。はい。こんな感じのですね、解説していきますので、もしこの動画をね、ご覧であれば、はい、下の方にね、無料プレゼントもございますので、お勉強の、参考にしていただければと思います。はい、じゃあお勉強頑張ってください。以上、山本翔でした。